大人っぽいメイクには結構茶色に寄った色が多分大人っぽく見えるかなと思ったので、今日はオレンジを選びました。ドオレンジです。ドオレンジ。皆さんこんにちは、あおちゃんです。今日は今までいろんなカラーメイクをしてきたんですけど、ありそうでなかったオレンジメイクをやってみたいと思います。てかやっちゃいましたオレンジメイクスタート。パフ。カラコンはいつも通りトゥインクルアイズのスカイグレーです。ちょっとこのセリフも言い飽きてきたので、たまには違うカラコンも使ってみたいと思います。おすすめ教えてください。下地はもういつも毎回これなんですけど、ソフィーナプリマビスタの皮脂汗崩れ防止下地を使っています。だいたいどんなメイクでも私ベースは変わらないので、普段メイクとかも参照してみてください。これすごくいいです。夏でも冬でも使えるので買ってみてください。次はファンデーションを作っていくんですけど、いつもだったら下地と混ぜるんですけど、最近ちょっと下地じゃカバーしきれない感じになってきて、肌が荒れてきちゃったので、今はファンデとファンデで割ってるんですけど、黒い方の色がレブロンカラーステイメイクアップの370番で、こっちが同じ種類の240番になってます。割合は白7ぐらいで黒3ぐらいで大丈夫だと思います。ちょっと最近は黒っぽくというよりは若干白っぽくするようにしているので、白多めで、まあでもそれは自分の肌の調子で色で決めてください。次にコンシーラーをしていくんですけど、キャンメイクカバー&ストレッチコンシーラーの1番です。一番明るい色を使ってます。これはクマとかニキビ跡とかそういうのも効くんですけど、なんかハイライト代わりとして、あんまりそういうお肌トラブルを隠すというよりはハイライト代わりとして使った方が役に立つと思います。なので鼻筋とか目の下とかここの三角ゾーンとかを、三角ゾーンなのかな、逆三角のところを高く見せたいので塗るようにしてます。次にお肌トラブルを隠すコンシーラーはケイトスティックコンシーラーのナチュラルベージュという2種類ある色のうちの暗い方を使ってるんですけど、これもいつものようにニキビ跡とかにのせていくんですけど、あんまりお肌トラブルない人はこれなくても大丈夫だと思います。次が粉をのせていくんですけど、 AC ハイカバーマットパウダーのヘルシースキンという色です。これも2種類あって、明るい色と普通肌から黒肌用っていうちょっと暗めの色があるんですけど、ちょっと暗めの方の色を使ってます。私はマットにしたいのでラメが入ってないものを使ってます。次は眉毛を描いていくんですけど、こちらもおなじみのケイトデザイニングアイブロウのライトブラウンという色を使っています。一番暗い色と真ん中の色をカチャカチャーって混ぜて、眉頭の方を一番最初に塗りつぶして、ここが一番樹眉の薄い部分なので、一番最初に粉で埋めてから、だんだん余ってる粉で眉尻の方まで描いていきます。でその後に目に近い部分とおでこに近い部分、縁の部分を小さい方のチップで一番暗い色で縁取りみたいな感じで気持ち描いていきます。次にアイブロウライナーで描いていくんですけど、 K パレットラスティング 2way アイブロウリキッドの DO1 という、 DO1 なのかな D01 なのかな、一番明るい色を使ってるんですけど、これすっごく良くていろんな人におすすめしてるんですけど、スルスル描けるし、鉛筆タイプだと結構ゴリゴリ描かなきゃいけなくて濃くなっちゃって毛のない部分の方が浮いちゃうんですけど、これはそんなことなくてすごく綺麗に描けるのでおすすめです。ただこれすごく減りが早いので、結構眉毛太眉が好きな方はため買いしとかないとすぐなくなっちゃうかもしれないです。次に眉毛の色を消していくんですけど、キスミーヘビーローテーションカラーリングアイブロウのイエローブラウンという一番明るい色を使ってます。最近外国人風のメイク流行ってるんですけど、そういう場合はわざと眉毛の方が暗くしたりするんですけど、やっぱりちょっとまだ私はギャルっぽさが残したいので、眉毛も髪の毛に合わせて明るい色にしています。次につけまつげをつける前の下準備としてまつげを上げていきます。ここでしっかり上げておくのがポイントです。次にアイラインを引いていくんですけど、 K パレットリアルラスティングアイライナーの黒と茶色2種類あるんですけど、黒を使ってます。でこれはがっつりラインを引くというよりは、つけまつげをつける場所の目印になる感じで引いていくので、結構ざっくりで大丈夫です。で縁取りができたらまぶたをちょっと上に引き上げて、まつげの間を埋めていくように塗っていきます。
次はつけまつげをつけていくんですけど、今日はちょっと大人っぽい感じのメイクにしたかったので、いつもよりは薄いダイヤモンドラッシュのフェアリーというつけまつげを選んだんですけど、多分私の持ってる中で一番ふさふさ系の全然束感のないまつげなんですけど、すごく自末っぽくてナチュラルに仕上がるのですごくいいと思います。でも結構上がらないっていうか、ビューラーを何回してもあんまりこうバッてならないので、やっぱりちょっと物足りないなって感じがしたので、濃いメイクが好きな方はもうちょっと濃い、いつも私がデイリーメイクで使っているセクシーとかの方がいいかもしれないです。でもナチュラルめが好きな人はこれで十分フェアリーで大丈夫だと思います。イエイ。次に二重を作っていくんですけど、二重テープがドン・キホーテ限定の美女の二重テープという商品のヌーディーピンクという色です。これが確か透明とあとイエロー系とピンク系があるんですけど、私的にピンク系が一番浮かないと思ったのでいつもこれを使っています。テープだけだとやっぱ粉とかファンデーションが乗ってるとすぐ浮いてきちゃったりするので、私はアイプチで一回クリアな状態にしてからつきやすくしてからテープを貼るようにしています。次はアイシャドウを塗っていくんですけど、 3CE のワンカラーシャドウタンジェリンステインという色です。これいつも私チークとして使ってるんですけど、本当はアイシャドウなんですよね。だから今日の使い方の方が正しいんですけど、チークの方がなんか私は好きでいつもチークとして使ってるんですけど、大人っぽいメイクには結構茶色に寄った色が多分大人っぽく見えるかなと思ったので、今日はオレンジを選びました。でもこのオレンジはあんまりオレンジというよりはちょっと黄色みがかった感じが光に当たってなんか黄色っぽく見えたり可愛い感じにもなるのでおすすめです。次に下のアイシャドウを塗っていくんですけど、こちら何なんでしょうね。この商品は120色のパレットなんですけど、これはちょっとどこの商品かはわからないんですけど、多分ネットとかで120色って入れればこんなに色入ってるのなかなかないんで見つけられると思うんですけど、左から5番目のちょっとオレンジっぽい茶色を使いました。今日は全体的にオレンジでまとめたかったのでオレンジっぽい茶色で下のシャドウをしていきました。今日はちなみにちょっと薄めにしてあんまりラインっぽくならないようにシャドウを塗りました。次に目頭と目尻のアイラインとあと黒目の下のアイラインを引いていくんですけど、こちらもおなじみの K パレットリアルラスティングアイライナーを使っていきます。これ本当に消えなくて、私目頭いつも消えちゃって、ここがいつも真っ黒になっちゃってたんですけど、これに変えてから全然消えなくなって、泣いたり汗かいたりしても全然大丈夫なので、もちろん個人差もあると思うんですけど使ってみてください。で引き方は目尻側の肉が引っかかっちゃうとヨレヨレってなっちゃうので、引っ張って伸ばして平らな状態にしてから引くとすごい綺麗に引けると思います。よく質問コーナーでもアイラインのコツとか教えてくださいって来るんですけど、押さえて伸ばして引くのが一番綺麗に引けると思います。あとはちょっとずつ練習あるのみ。次にマスカラをしていくんですけど、これもおなじみのメイベリンザマグナムボリュームエクスプレスという商品になってます。これも確か2種類色があるんですけど、黒を使ってます。もうこいつはいつも下まつげを卒業した私にとってはもうすごいいい味方で、二度塗りすればすごい綺麗に、もう本当にまつエクですかみたいな感じのまつげに仕上がるのでとてもいいと思います。1680円ぐらいでまつエクより全然コスパもいいので買ってみてください。次にちょっと今日は女の子っぽくしたかったので久しぶりに涙袋を作ったんですけど、ケイトデュアルブレンドアイズの BR3 という色のシャドウを使ったんですけど、この上のゴールドの色を使いました。でこれもあんまり塗りすぎちゃうと昔のギャル感がすっごくなっちゃうので、ちょっと調節しながら、なんならあんまり目頭は残ったところで引けばいいかなぐらいの気持ちで塗っていくといいと思います。涙袋の影を作っていくんですけど、こちらが眉毛描く時に使った K パレットラスティング 2way アイブロウリキッドの DO1 という色ですね。一番明るいやつ。これあんまり消えないので眉毛に使ったやつなんですけど、影描く時に代わりに使ってます。あんまりシャドウとかでやっちゃうとここボケてきた時に真っ黒にクマみたいになっちゃうので、これすごくおすすめです。次にノーズシャドウをしていくんですけど、ドーリーノーズメイクアップドーリーノーズ、これいつも思うんですけど名前がしつこいまあ使い勝手は最高なんですけどね。このオレンジっぽい上の濃い方の色を使って塗っていくんですけど、鼻先から眉毛の方に向けて描いていくんですけど、一番最初のつくところがすごく濃くなってしまうので、粉をつけた後に一回振って余分な粉を飛ばしてから塗るとすごく綺麗に塗れると思います。先ほども登場しました、いつもチークとして使ってるこいつなんですけど、 3C ワンカラーシャドウのタンジェリンステインという色です。今日はアイシャイン
アイシャドウとしても使ったんですけど、いつも通りチークとしても使っていきます。でもいつもよりは薄めに広範囲にのせるっていうことを意識してやったんですけど、いつもはちょっと濃いめにここの目の下だけを横にチャカチャカチャカってやるんですけど、今日は目の下全体、鼻の上ものせるように、ちょっと日焼けっぽくそばかすっぽくなるようにのせました。もう終盤ですよ。みんなチャンネル変えないでね。もう終わるからね。キャンメイクシェーディングパウダーの1番という一番黒い色を使っています。大きめの筆にとって輪郭、この顎の下とか、私この横幅がすごく気になるので、目の横ぐらいまで結構ギリギリまで入れちゃうんですけど、小さめの筆だったりとか、あと毛の先端が濃い筆だと濃くなりがちなので、毛の先が薄めの筆でやったら結構自然につくと思います。ラストのリップなんですけど、エチュードハウスディアダーリンソーダティントリップカラーの OR201 という色ですね。もうドオレンジです。ドオレンジで、塗ってから思ったんですけど、一回これ口の色消した方がいいですね。じゃないとちょっと赤オレンジっぽく茶色っぽくなりがちなので、一回マックのミスとか、まあ普通のコンシーラーでもいいんですけど、マックのミスっていう色だと結構口の色消えるので、一回マットな、もう白までいかなくても肌色の状態にしてから塗った方が多分発色は全然いいかなと思います。でもつけた感じもベタベタしないしいいと思います。これ私もおすすめです。エチュードハウス大和ハウス今日は大人っぽくしたかったので髪の毛はポニーテールにしたんですけど、まあ前のツインテールの時もそうだったんですけど、ただのストレートだとちょっと子供っぽくなりすぎてしまうので、今日はミックス巻きにしてポニーテールにしました。で、あんまり高い位置に結びすぎないのがポイントですね。こういうところに結んじゃうとやっぱり子供感っていうかギャルギャルしさが出てしまうと、せっかくの大人メイクが台無しなので、ちょっと下目にいい具合の位置に OL 感そんな感じで位置は自分で調整してください。皆さんオレンジメイクいかがでしたか？オレンジの色自体はすごい好きで、チークとかブラウンシャドウもちょっとオレンジみがかったのとか、ノーズシャドウもオレンジみがかったのが好きなんですけど、がっつりオレンジメイクっていうのはあんまりしてなかったので新鮮で楽しかったです。ちなみに今日のコーデのポイントは赤チェックとレザーとフェザーピアスで、もう完全なる AWWW オータム&ウィンターですね。すごく寒い季節を思わせるような素材だったり色だったり柄だったりしているので、すごく季節感あふれた服装になってると思います。大人っぽい感じでとても気に入っています。今季は赤チェック押していくぜ。他にもたくさんメイク動画を出しています。質問返しやカバンの中身など、ちょっとおまけみたいな、ちょっとなんかお遊びみたいなこともやっています。私の普段の感じが見れてもっと好きになってもらえると思うので、おまけ動画も見てください。ありがとうございました。バイバーイ。